ら浦安情報局、こちらの時間です。子どもたちは楽しい夏休みに入りましたが、お父さん夏の予定は？まずは浦安の花火大会、今年はどんな新しい花火があるのかなって楽しみです。毎年素敵ですからね。39回目となる浦安市花火大会、空に海に光り輝く浦安花火は7月29日土曜日の開催です。今年で39回目なんですね。昭和54年に始まったんです。この打ち上げを担当してきたのが宗家花火鍵屋さん。鍵屋さんですか？ええ、最近では15代目花火師の天野明子さんがプロデュースしています。その天野さんにいろいろ伺ってきました。鍵屋はですね、1659年、江戸初期に、日本橋横山町でお店を開いた、日本で、古い花火屋なんですね。皆さんご存知でしょうかね。屋号を夜空に向かって叫ぶと、鍵屋玉屋と。その玉屋は鍵屋ののれん分けなんですが、今ご覧いただいているのは明治以降の花火になるんですけれども、それぞれ台がですね、日本を代表する発明というかを遂げてきて、先代である父なんですけれども、電気による遠隔操作、ボタン一つ押しますとドッと上がるような、そういったことを追求していっていると。350年の歴史を持つ花火屋になってますね。昔の花火師はですね、花火を作って打ち上げてという一貫した作業の流れだったんですけれども、時代とともに皆さんから求められているものが多種多様になってきまして、もちろん昔ながらの作って打ち上げてるっていう会社もあれば、今は演出の時代ですから、演出を考えて、花火の種類を決めて打ち上げて、で音楽も決めてとかですね、割と幅広いことをしなければいけなくなってきた時代と。それも全て花火師という方がやられている場合が多くなってきましたね。はっきりと個性が現れているのは演出の中の表現の仕方だと思うんですね。音が好きなものですから、音を中心とした演出を出してるんですね。やっぱり音を追いますと迫力になりますので、男気あふれる花火の演出になっているのかなと。これからもですね、私は花火の音、花火って色、形、光、音、この4つの特質がある中で、この音を重視した、花火の演出にちょっとこだわってみたいなと思ってますけれども。浦安での開催が決まった後、どのようなことをしてきたのかも伺ってみました。まず全体の演出を考えていきます。春先に工場で試験でどんどん打っていくんですね。でこれでいいねというところまで、こだわった形を職人とともに追求していって、で、夏になって打ち上げていくと。まず夜空に上げていない段階で、夜空に色を発する火薬の塊を星と呼ぶんですけれども、その星を地上で燃焼させていくんです。で色の変化を見たりとか、光の強さを見たりとか、あ、これを夜空で、打ち出したら綺麗になるねというところでまず確認をして、でその後に、こういった花火玉に詰めて実際に、夜空に打ち上げてみて、地上での色と夜空で空気抵抗の色がそんなに変化ないかどうかっていうことの確認と、形の確認をしていくと。ですので何度も何度も職人と試作を繰り返してますね。花火は全て手作りですし、人の心を動かすという感動していただくためにはですね、私たち裏方は一喜んでいただくためには10以上の努力をしなきゃいけないというのを心に決めてますので、ただそれがお客様にご覧いただいたときに笑顔で帰ってきますとね、また私たちの勇気にもつながりますので、苦労と思ったことはないですね。天野さんの花火は音にこだわり、音楽も交えたとても華やかで幻想的な花火なんです。やはり今年も7つのテーマなんですか？そうなんです。テーマ1はその手に夢を、浦安市民と浦安市の未来を希望に満ち溢れた世界へと誘う花火です。テーマ2は
水と光と音のシンフォニーが楽しめるさざ波のシンフォニー、ブーケでサンキューがテーマ3。第39回大会を記念して夜空から感謝を込めたブーケが降り注ぎます。テーマ4はマイスイートピンク。ピンクの花火を見ながらロマンティックでエレガントなひとときが過ごせます。そしてテーマ5がワンダフルニャンダフル。軽快な音楽に乗せて躍動感にあふれた犬と猫がにぎやかに楽しく駆け回るそうです。テーマ6はザ・パッション・オブ・ファイヤー。夢に向かって勇気と情熱を持って突き進もう、そんな願いが込められた花火です。テーマ7は明日への希望。恒例の金カムロシャワーが浦安の空に海に光り輝く希望となって降り注ぎます。今年も見応えがありそうですね。もちろんです。それから花火の種類や打ち上げ方についてもお話を伺いましたよ。360度どこから見てもまん丸く見える花火を割り物と呼んでます。上空まで上がっていくとポカッとちっちゃい音を出してからドンドンドンという音がするのでポカモノと呼ばれる形、カムロと呼ばれる、よく最後クライマックスですねにダーッと上から流れてくるような花火、これは半割りといって、3つの大きな、形に分類できます。360どこから見てもまん丸いですよという割り物の中には、菊とかボタンと呼ばれるものがあるんですが、菊はですね中心から黄色の光を放ちながら細い線を開きながら例えば最後は赤で締めくくるとか、ボタンと呼ばれるものは引く線は全く見えないんです。ですからいきなりポッと赤色だけがつく、同じ割り物なんですが菊があったりボタンがあったり錦があったりと、数種類に分かれているような、割と、単純ではあるんですけれども見るには味わい深いものがたくさんありますね。でもう一つ片物と呼ばれるものがあります。例えばハート、正面からはハートに見えるけれども上から覗くと線にしか見えない、そういった平面の花火は片物と呼ばれる種類になるんですけれども、一つの火種によって一発が上がりますよという時には単発の打ち上げと呼ばれるんですね。もう一つは一つの火によって連続してダーッと一斉に上がるとか、そういった花火の打ち上げ方はスターマインと呼ばれる方式で打ち上げていきますね。その2つの種類が単発打ちとスターマイン打ちという2種類がありますね。今年も鍵屋スタッフ一同精一杯打ち上げてまいりますので、どうぞ浦安市花火大会お楽しみください。花火の裏側の話がよくわかりました。今回の花火は見方が変わりそうです。本当そうですよね。続いては花火を見に行く方への情報です。市役所地域ネットワーク課の小田さんにおいでいただいています。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。小田さん、まずは今年の花火の時間や場所、打ち上げ数などを教えてください。はい、第39回浦安市花火大会は7月29日土曜日19時30分から20時30分までが打ち上げ時間で、場所は浦安市総合公園です。打ち上げ数は約6600発を予定しております。今年から新しい席ができたそうですが。はい、今年からふるさとファミリー席ができました。浦安の花火大会では近年市外から多くの観覧客が来るようになり、浦安の子どもたちが間近で見ることが難しくなっています。そこで市内在住の高校生以下を含むご家族を対象に今回は募集をかけました。そういえば有料席もいろいろありますよね。はい、有料席は6種類あります。パイプ椅子でご覧いただく花火の打ち上げ場所から一番近い S 席、その隣の A 席、客席シートのふるさと浦安応援席、 S 席の隣の B 席、 A 席の隣の C 席、また5人まで入れるグループエリアがあります。当日花火を見に行くときの注意点を教えていただけますか。はい、毎年市内市外問わず多くの皆さんにご来場いただいております。本来であればお越しいただいた皆さんにゆっくりと花火を楽しんでいただきたいのですが、観覧会場に限りがあるため会場内会場外は大変混雑いたします。そのため
交通事故や転倒事故を防止する目的で、周辺道路の車両の交通規制や会場内への入場規制などを実施いたしますので、ご来場の前に規制範囲などを公式サイトで確認していただければと思います。また、場所取りなどで長時間公園の中でお待ちいただいている方もいらっしゃると思いますが、熱中症対策のため水分補給などのケアを必ずするようにしてください。本当そうですね。皆さんもご協力をお願いいたします。小田さん、どうもありがとうございました。ありがとうございました。さあ、続いては市内で活動する団体をご紹介します。はい、浦安市ダーツ協会です。今全部で25名で活動しております。そうですね、会員はご高齢者の方がどちらかというと多めになってますけども、壮年の世代から高齢者までということで幅広く活動しております。2004年の11月28日にダーツ協会として正式に発足しました。毎日曜日2時から5時まで三浜公民館会議室で活動をやっております。普段は本当に楽しくですね、友人作りも含めて やっております。初心者の方から十分に、始められます。右手がしっかり、利き手がしっかりしていることと、それから、計算力ですね、計算力がまあまあある。で、体が健康で、それで、まあ、非常に協力的な方であればどなたでもできます。浦安市ダーツ協会事務局長の小池と申します。お電話をいただければ応対させていただきます。現会も本当に仲良くダーツを楽しんでいます。それらを踏まえて新しい方もぜひ我々が手届けさせていただきますので、ご一緒にダーツがやれればと思っております。よろしくお願いします。一緒にダーツ楽しみませんか？待ってます。次は食卓はシェフの味。今回はですね、夏に向けてさっぱりとしたデザートをご紹介したいと思います。練乳のかき氷と、パッションマンゴーソースをかけたデザートになりますので、ぜひお家で試してみてください。まずかき氷の氷の方ですね、材料がお砂糖、あとお水で、こちらでまずシロップを作っていきます。鍋にお水を入れてお砂糖を入れてください。砂糖が、結晶がなくなってきましたら練乳の方を加えていきます。熱がついたところで牛乳ですね、牛乳と合わせていきます。冷凍庫に入れましてよく固めて、氷の方は出来上がりになります。ソースの方を作っていきたいと思います。こちら材料、お砂糖、お水、パッションのピューレと、あとマンゴーのピューレになります。ではお砂糖、あとお水ですね、もうこれは混ぜるだけで置いといてもらって出来上がるソースになります。パッションピューレ、少し酸味が入った方が、氷の方が練乳が入ってて甘いのでさっぱりとしたかき氷ができる。あとはマンゴーピューレですね。はい、ここでよく混ぜていただいて準備が完了です。盛り付けの方はフレッシュのマンゴーと、今時期ですのでパッションの方ですね、と練乳、ミントでしっかりと固めた氷になります。こちらマンゴーを並べます。削っていきます。上にもマンゴーですね、あとはソースをかけます。フレッシュのパッションピューレですね、これを加えることでさっぱりと食べれます。飾りに彩りでミントですね、ヨーグルトの
シャーベットを上に乗せます。練乳の方で甘さを足していきます。はい、こちらで完成になります。オリエンタルホテル東京ベイではスペアリブやハワイアンミニバーガーなどハワイアンメニューをたっぷり楽しめるグランサンクのハワイアンフェアに5日間限定の夏祭りコーナーが登場します。チョコバナナやチュロス、水飴など懐かしい駄菓子も楽しめる5日間、ご家族でお出かけになりませんか？続いては、まちづくりは僕たちの手で。浦安商工会議所青年部の皆さんの活動をご覧ください。 VTR どうぞ。文化会館の会議室に集まる面々。ここに集まったのは今年の浦安フェスティバル実行委員。9月16日17日の開催に向けて着々と準備が進められています。その中にいるのが浦安商工会議所青年部のメンバー。はい、浦安商工会議所の会員事業所の経営者または事業継承者を中心に構成されている40歳以下の人々で構成されている団体になります。浦安商工会議所青年部は経営者としてのスキルアップや浦安の商工業を盛り上げ町の発展のためなどに活動している団体です。地元の浦安市内で、例えば浦安駅前の100円商店街ですとか新浦安で開催されてます浦安フェスティバル等のお祭りの運営の協力ですとか、あとは後ほどご説明させてもらいますけれども、ご当地グルメ企画として今浦安べかゆきそばというものを取り組んでおりますので、そこら辺の企画、また経営者の施設向上のための講演会ですとか、他地域とのですね、同じような団体さんとの交流の方も積極的にやるようにしております。昨年の浦安フェスティバルは会長が実行委員長を務め、東北三大祭りを浦安に集めました。今年も実行委員の中心的な立場で昨年同様それ以上のフェスティバルにしようと奮闘しています。はい、浦安フェスティバルに関しては今年も青森ねぶた秋田竿燈まつり、来ていただくことになってまして、さらにですね、今年は日本三大流し踊りというものを中心にですね、企画を今練っておりますので、詳しくは今ホームページの方もですね、浦安フェスティバルというふうに検索していただければ出てくるようになってますので、そちらの方で市民参加型企画もですね、今年もたくさん企画しておりますので、ぜひホームページの方もご覧になっていただいて、9月の16、17日ですね、ご家族含めてですね、お友達とも含めて、皆さんでご来場いただければと考えております。今浦安商工会議所のホームページの方で、総合公演エリアのですね、飲食出店ですとかステージの出演者を募集しております。浦安商工会議所ホームページの方にですね、申し込み用紙、並びに、そこら辺に関わる書類もですね、ダウンロードできるようになってますので、ぜひ28日までの申し込みになってますので、どしどしご応募の方をいただければと考えております。よろしくお願いします。今浦安商工会議所青年部が力を入れている企画の一つが浦安べか焼きそば。もともとはですね、先輩の方々がですね、浦安のご当地グルメですねを何か作れないかということで、始まったのが、きっかけでして、それから何回かですね、試行錯誤しながら今また新たなべか焼きそばという形で、自分らの方で、いろんなお祭りに出させてもらっているのが今の現状です。浦安べか焼きそばが初めて多くの人の前に登場したのは平成27年のカフェテラスイン境川でのこと。平成28年の市民祭りではさらに味を追求しリニューアルしました。浦安駅前を会場に毎年多くの人でにぎわう浦安100円商店街でも浦安商工会議所青年部はステージの進行なども担当。さらにこのイベントでも浦安べか焼きそばのブースを出展しています。今年5月に行われた100円商店街は2日間のうち1日目が雨にもかかわらず、べか焼きそばは好評で早々に完売となったそうです。この夏、浦安べか焼きそばは東京ベイ舞浜ホテルクラブリゾートとコラボレーション。
今年の5月に浦安駅前で100円商店街というイベントがありまして、そこでも自分らの方でベカ焼きそばを出店させていただいて、そこでですね、ホテルの関係者のですね、方々が食されて、すごく美味しいということでご好評を得たんで、ぜひホテルで出させてほしいという形で、自分らも一緒にコラボして出店の方させてもらってます。焼きそばの麺にあさり、玉ねぎ、大葉、レモン、バターに塩、そして製麺部こだわりのあさりだしにホテルシェフが隠し味として少し手を加えた合わせ調味料で作るホテルのベカ焼きそば。まあ、率直に美味しいと思いましたね。地域性を出すためにやっぱりの食材としてはやっぱりアサリっていうのはあると思うんですね。そういったものをやっぱり使っていって、やっぱりこういう浦安の特徴を出している焼きそばっていうことで、自分が正直食べた時にはやっぱ単純に美味しいと思いましたね。東京ベイ舞浜ホテルクラブリゾートではダイニングレストランジアトリウムのナイトバイキングの一品として多くの人に楽しんでもらっています。地元にある、浦安にあるホテルとして、さらなる浦安の魅力をお伝えしたくて、浦安商工会議所の青年部の方々のご協力のもと、地元でグルメである浦安ベカ焼きそばのホテル版を提供することを決めました。提供メニューは、浦安商工会議所の青年部の方々と、ミーティングと試食を重ね、完成させました。アサリの濃厚な旨味、玉ねぎを炒めた甘みと食感、食欲をそそるバターの香りとともにレモン汁でさっぱりとした仕上がりにしました。我々のホテルには、地元浦安のお客様はもちろんのこと、全国からたくさんの、お客様がお見えになられます。この機会に浦安の味、浦安ベカ焼きそばをぜひ味わっていただきたいと思います。当ホテルの、ダイニングスクエア G アトリウムの、21時30分から、ナイトバイキングでホテル版の浦安ベカ焼きそばを8月31日までの期間限定で提供しております。皆様のお越しを心よりお待ちしております。レモンとバター、アサリの出汁が効きコクとさっぱりした味わいの浦安商工会議所青年部オリジナルの焼きそば。はい、今後はですね、市内の飲食店さんの方で、もですね、浦安ベカ焼きそばとして、今ですね、商標登録を申請しておりまして、そちらが下りれば、浦安商工会議所の商標登録として、浦安ベカ焼きそばが今後広げられていきますので、それに伴って、市内のですね、飲食店さんの方で、浦安ベカ焼きそば、こちらはですね、各飲食店さんの方で、オリジナルの浦安ベカ焼きそばというものを作っていただいて、一緒になって全体的に浦安ベカ焼きそばを盛り上げていきたいなと思ってます。またその中でですね、今自分らの方でも来年の3月にですね、そういったベカ焼きそばのグランプリというか、みんないろんなところのベカ焼きそばを集めてですね、お客様に食べていただくイベントをですね、今企画してやっている最中でございます。まあ、今後ですね、よくテレビでもあるような全国の B 級グルメグランプリ、そちらの方にですね、出展していけるような、そういった広がりを持っていければいいなとは思っております。浦安ベカ焼きそばをこれから浦安を代表するご当地グルメへと成長させていきたい。浦安商工会議所青年部はさらなる浦安の発展を目指して活動しています。では次に市内で行われたイベントなどをご覧ください。7月13日には新浦安駅前広場で夏季防犯キャンペーンと市内一斉防犯パトロール団結式。団結式に先立ち、浦安市防犯協会防犯功労者の表彰です。これは防犯支部長を5年以上務め退任される方と、地域防犯に貢献してきた方、団体に感謝状を贈るものです。団結式ではまず人員報告。総勢120名集合いたしました。
続いて浦安市防犯協会会長、市長、浦安警察署長が挨拶しました。浦安市学生防犯委員会 V5 による宣誓です。防犯活動に取り組むことを誓います。団結式の後は新浦安駅と浦安駅の周辺で防犯キャンペーン、多くの人に防犯を呼びかけました。この日から17日までの4日間、空き巣や車上狙い、ひったくり、電話で詐欺など身近で発生する犯罪を減らすこと、また夏休みを迎える子どもたちの見守りを含めた安全対策の推進を目的に行っているこのキャンペーンと一斉パトロール、安全安心な街にするために一人一人が今一度防犯を意識するようにしましょう。7月14日には市役所駐車場の建設工事起工式。これから工事が始まる市役所の駐車場は地上4階建てで、屋上も駐車スペースとして利用できる立体駐車場です。駐車スペースは220台を計画しており、入退場ゲートで台数管理を行います。1階には障害者用のスペースやトイレを設置、さらに原動機付き自転車と屋根付きの自転車用の駐車スペースも整備します。さらにこの立体駐車場と文化会館の間に広場を作り、市役所、駐車場、文化会館が一体感を持つような広場を目指しています。これらの施設は来年6月末に完成する予定です。同じ14日には日の出中学校3年生の宇野隆一郎選手がリトルシニア中学硬式野球協会の日本代表に選ばれ市長を表敬訪問。宇野選手は市川リトルシニアに所属し、全国556チームおよそ2万人の中から選ばれた選手。アメリカで行われる全米選手権大会に若き侍ジャパンの選手として出場します。この日はその報告のためにお父さんお母さんとともに市長を訪問しました。7月15日には総合公園で海辺で盆踊り大会。盆踊りがスタートする前から会場ではさまざまな催しが行われました。子どもたちが夢中になっていたのが模擬店。明美や高須のお父さんの会が子どもたちの笑顔が見たいと出店です。日が暮れかかる頃からスタートした新町地域で開催される盆踊り大会。この盆踊り大会は新町地域の皆さんにも浦安をふるさとと感じてほしいと今年で4回目の開催となりました。浦安市婦人の会連合会のリードで進む踊りの輪も次第に大きく、途中からは内田市長がねじり鉢巻きで太鼓や鐘で音頭を取りました。日が沈んだら海岸の明かりをバックに盆踊り。海風が心地よいこの会場で開催された海辺で盆踊り大会。いつまでも多くの人が楽しそうに踊っていました。いかがでしたか？今回のこちら浦安情報局こちうら。次回は犯罪は少しの注意で防げますをはじめ、クラシック入門などご覧の内容でお送りします。お父さん、暑い日が続きますが暦の上ではもうすぐ秋になるんですよ。辻さん、何言ってるんですか。冗談やめてくださいよ。秋だなんて冗談ではありません。8月7日は立秋。朝晩少し涼しくなったとか、風が幾分爽やかになったなど、秋の気配を感じることができる日を迎えたというのが立秋なんです。と言っても残暑もとても厳しいです。熱中症にはくれぐれも注意してくださいね。それでは次回もお楽しみに。